はい、皆さんこんにちは。ディズニー 360VR チャンネルへようこそ。撮影を担当しております溝口と申します。今回はですね、このセンターオブジアースの解説動画をいきたいと思います。まあこれですね、センターオブジアースがどのような仕組みで動いてるか、これまあ結構マニアックな話になりますが、リニアモーターで動いてると思われます。このリニアモーターっていうのはですね、簡単に言うと、まあ普通に電気で動いてるモーターを平面上にして、電気の力でスピードを上げたり下げたりできるっていうシステムです。まあその電気の力によってこのライドがですね、このスピードを簡単に変えることができるので、普通のジェットコースターのように、まあリフトで上がって下がるんではなくて、このセンターオブジアースの場合はもう平面上からいきなり加速をして、例のこう地上が見えるところに飛び出すっていうのが面白いというかですね、迫力があるという形になってます。でこの動画なんですけど、元動画よりですね、ちょっと画質を上げてみました。元動画はですね、こう画質、暗いところを見えるようにすると周りがノイズだらけになってるんですけども、この動画はですね、ちょっと綺麗な感じにしてみました。これちょうどですね、まあ通常のんびりしたスピードから若干スピードを上げて、まあちょっと驚かしゾーンに入っていったところですね。でこれね、まあ撮影したのこれ真ん中の席だったんですけども、まあ前の女性のですね、叫び声が最初はちょっとね、ちょっとうるさいかなと思ったんですけど、最初ですね、タッタータッターとかなんか楽しそうに歌ったのがですね、後半からだんだんこうパニック気味になっていくのがですね、こうなんか予定調和って感じじゃなくて大変面白いですね。大体ここら辺からこの前の方の女性がですね、加速のあまりの凄さに叫び出すのがですね、聞きどころですね。この赤い恐竜が見えて左側でドーンというこう火柱が上がってくると、加速が始まるわけですよね。そろそろですか？そろそろ来ますよね。これ通常ジェットコースターだったらリフトがありますが、この平面状態からこのいきなり加速が始まって、坂があっても加速が続くっていうのがこのリニアモーターの凄さです。まあ理論上ですね、いくらでも加速ができるはずなんで、ああいいですね今で。ここのシーンもですね、まあジェットコースターだったらこう惰性で動いてるんですけども、リニアモーターなので、まあこの動きもコントロールしてるはずです。で多分ですね、センターオブジアースこれできた時ですね、実はこう加速が弱くて、僕数年後に乗った時にあそこの加速がむちゃくちゃパワーアップしたのを覚えてますので、そこら辺も含めてコントロールしてるんじゃないかなと思われます。というわけで3分間あっという間でした。それではまた次回。